はい、本日もハードオフやっていきます。で、今日夜目的はですね、以前年末にあのジャンクでCore i3 のパソコンをね購入しております。これ完全なジャンクなので、あのパーツとしてはね、マザーボードとあとは CPU がくっついて、メモリーは確かついてなかったのかな。そんなんで箱もね、ケースも壊れてたので、本当にマザーボードと CPU だけだったんですけども、それでも確かね安かったんでね購入してきたんですよ。それを組み立てるためのねパーツをちょっと探しに来ました。多分今日ねメモリーとケースと、まああとハードディスクあればね、ちょっと見てみようかなと思います。電源は確かくっついてたんでそれ使おうかなと思いますけどね。はい、ではちょっと見てきます。はい、ジャンクコーナー来たんですけど、これね、私の買った Core i3 初代のね Core i3 540、これと同じものだったんだ。確かこれと同じものだよな。これジャンクでね9000円ついてますけど、私が購入したのは確か2000円です。かなり安かったのでね、これとはまたちょっと違いますね。でもやっぱりこんなもんなのかな。でケースの方探してたんだけど、一応綺麗なケースあるんだよね。これ324円、隣はね、まあ、なんか2000円ついてるけど、なんかこの辺にメーターついてるね。メーターなんかいらない、ただのケースでいいの。ケースで、1000ワットの電源、3000円か。通電しました。使えるんだね。1000ワットならいいかもしれないな、これ。いいんじゃないの？容量のやつ使わないから。これはいらないか。一つ気になることがあるんだけど、確かメモリがね、DDR3 なんだよね。DDR3 ってことは DDR2 と確か互換性がなかった気がしたんだけど、DDR3 をジャンクで探すとなると結構レベル敷居が高くなるんかなと思ってんだけど、どうだろう。今ちょっと探したんだけどね、普通に DDR2 さえも見当たらない。いやー、Core i3 が安かったからって買ったのは失敗だったかな。これここハードディスクのジャンクが置いてないのかな。さっきから見て回ってんだけどちょっと見当たらないな。中古には DDR2 あるね。ハードディスクないから次行ってみましょう。ご視聴ありがとうございました。